ということでございますけども、今日も花メンボ花メンボ花メンボでございますけども、今日はね、花綿棒した後に、その綿棒いつもぽいじゃないですか。ぽい。花綿棒する、ギャーぽいですわ。何のためにやってるかってことを忘れてはいかんわけよ。検査なんですよ、その。迅速検査ね。はい、まあコロナだったり、インフルエンザだったりなんですけど、今日は、まあ、そこまでやってみようじゃないかな。もう最後までね。最後まで。こちら。ね。クイックナビフル。RSV って書いてます。これね、インフルエンザと RS ウイルスっていうのがいっぺんに検査できるやつ。2種類が。そう、2種類いっぺんできるやつ。これね、新品なんですけど、実は、ね、有効期限がこう書いてあってちょっと見にくいかもしれませんけど、2020年9月前なんですよ。本日9月30日今日お前真下からね、これ使うことはできませんので、全部使っちゃうじゃないかな。パーティーだね。パーリないでございます。パーリない。10個あるからね。8、2。いやいや、僕あれ着ててとっとっとっと取るから10-0と思ってましたけど。7、3。聞きませんね。まあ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 、5-5でいきましょうや。5-5で仲良く5-5でいきましょう。そんな何回もねこれやるもんじゃないけど、まあせっかく残ってるし、余ってるしね。元気なのにこれプラスとか出たらうわってなるから、家帰って寝るからね、これ陽性って出たら。僕は、私もインフルエンザだったら5日間休みます。隔離ということでやってみましょう。レッツ花綿棒。まず早速ね、やっていこうと思うんですけども、開きましたこれね、まあ説明書とか入ってて、これね、花綿棒実はね、同封サイズ、これ入ってるんですね。この花綿棒で今日はやっていきましょう。専用のね、10個あります。私選ばせてください。一緒一緒一緒。ということで、まずは1、2、3、4、5個だ。いきましょうか。いきましょう。じゃあまず1つ、ね、いくよ。ヒュー、全然いきません。ここ本番じゃねえんだ、まだ。普通に合わせて。たま。確かにこう、あと今までのね、痛くなかったら駆使した方がいいですわ。はい、ぜひ。広げて。いいですか？意味ある？スッといいからね。いきまーす。けどいいね、やっぱりするとね。行きましょう。シャッシャッ。匂いがしない。麻痺しました。まあ頑張ったかな。行きましょう。よし、ここいけた。頑張ったね。行ってみましょう。はい、1本目、お願いします。はい。まだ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 、まあ許してあげましょう。痛ぇな。別に。あはは、やだよ。おぉー、ガーリーうぅー、あ、なにか。ゆうしない。うぅー、あれだよ。あー、かわいくない。うぅー、まだまだ。ほんとに何も分からん。いくよ、ラスト。はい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 。あー、痛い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 。頑張った。
さて、変態がね、ゆうって書いてあるのがゆび先生で、こっち何もないのがひかちゃんです。事故取れました。今からね、作っていきましょう。まず立てるやつを、まずね、開けます。はいはい。これに綿棒をつけて、はい、まあ抽出するんだよね。そうです。ウイルス成分を抽出と、ね、やり方に沿ってやっていきましょう、はい、はいはい。抽出したやつをこちらにね、これね、雫のマークがあるけど、サンってきたらして、で、結果が出るよということになってます。で、この R っていうところに線が出たら RS ウイルス、 A っていうところに線が出たらインフルエンザ A 型、 B っていうところに線が出たらインフルエンザ B 型、 C っていうところはコントロールラインって言って、この検査がここに線が出たらおしまいっていう検査ですね。まあ、しっかりこの検査ができたよっていうのの印になります。インフルエンザ C 型ってわけではないです。で、準備 OK。一つずつね、まずは抽出していきましょう。はい、じゃあまずはひかちゃんから。初めてだわ、こんなに金ねなかなかないね。大体一個ずつだよね。うん、それ刺しておきましょうねあ、ゆび先生の方もあれしといたら、抽出しといたら、うん、刺しちゃおう。いいですよ。よーん、オッケー。じゃあ、絞っていきます。はい、絞っていきましょう。いいですよ、絞ってキュッとキュッと絞ってポイと、はい、で、フィルターをつけると。で、3滴。3滴ね。いきますね。あ、いいです。1、2、3。はい、OK。3滴。はい。1、2、3。はい、OK。もうね、早くもう、ね、1つ目のやつとかも反応きてて、ね、コントロールライン、ね、出てきてますね。まだ R とか。RS ウイルスとかインフルエンザの A とか B とかには反応がないですね。これ出たら大事だからね。大事だからね。一応タイマーつけます。あ、とりあえずね。8分かな。あ、これ8分ですか。で、うん、反応時間は、うん、8分間だね。はい。はい。スタート。じゃあね、今から8分ね、ヘビ先生の方がかかりますんで、ちょっとこれ待ってきましょう。休憩。休憩。はい、ということで全部検査が終わりました。一個ずつ見ていきましょうかね。ちゃんとコントロールラインは出てますし、かかってないね。おー、よかった。いやー、セーフ。セーフだねということで、我々は今日も元気にお仕事を頑張りましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。ゆび先生のひかチャンネルでは、医療的な疑問にお答えしたり、いろんなことにチャレンジをしています。チャンネル登録、いいね、お願いします。あと、いろいろなサブチャンネルを概要欄の方に貼ってますので、チェックしてみてください。それでは、ガンガン、お疲れ。バイ。